はい、皆さんおはようございます。またしても雑談をちょっとしたいなと思うんですが、とあるね、最近仕事の合間とか、始まる前とかもそうなんですけど、インスタグラムのちょっとおすすめみたいなところをずっと見てるっていうのがちょっと今ハマってまして、で見てたらですね、以前もこれ話ちょっとしたかと思うんですけど、インスタグラムでその事故が起こった瞬間の動画ばっかり集めたアカウントみたいなのがあって、それをフォローしてて、そういうの見てるんですけど、そしたらなんかおすすめでもそういう動画とか出てくるようになったんで見てるんですけど、とある車が、撮影者の人がいて、とある車がなんかトラブルかなんかで止まってたと。で何事だということで、その撮影者の方が寄って、言ったんですね。どうしたんですかみたいな形で言ったら、その止まってた車のドライバーの方がですね、ガソリン分けてくれませんかみたいなことを、言ったらしいんですね。で、その撮影者の方がですね、その車を実際、こう降りて見に行ったら、テスラだったんですよね。テスラと。あれ EV ですよねと。で、なんでガソリンなんですかみたいなね、ことを言うわけですよ。そしたら、おもむろにね、その止まってた車の方がですね、トランクを、ガバッと開けたらですね、中に、ガソリンで動く発電機が積んであって、いや、これで、充電するんですよと。いうことを言うわけですね。なのでちょっとガソリン分けてくれませんかみたいなことを 言ってたんですよね。それ海外のアカウントになったんですけど、だ要はテスラが、EV が電結で止まってて、で、どうにもならんということで、ガソリンの発電機積んでるからこれで充電するんで、ちょっとガソリン分けてくれませんかっていう話だったんですよね。いや、なんかすごく本末転倒じゃないですかね、それってね、っていう。それ見て、確かに、そういう、リスクヘッジもあるなっていうね、リスクアセスメントもあるなっていうのは、確かに納得はしたんですよね。じゃあね、電結の恐れあるなら、ガソリンで発電できるようにガソリンの発電機積んどきゃいいじゃねえかっていうね。それもね、ガソリン、の発電機の方に、ガソリンをね、満タンにしておきゃ、電結になっても充電はできるし、むしろなんていうかな、充電スポットが空いてない時とかもそっちで充電できるしみたいな。で、ガソリンをそっち側にこう入れてくれるようなスタンドであれば、シェルフじゃ当然できないでしょうし、人がちゃんとやってくれるフルサービスのところで入れてくれるようなとこあれば、そっち側にガソリン入れてもらってみたいなね。なんかすごく、それはそれで別に、そういうリスクの回避の仕方あると思うんですけど、それはそれで納得はしたんですけどね。いや、ただ本末転倒だなっていうね。いや、それだったら最初からガソリン車に乗りゃいいんじゃねえのみたいなね。もしくはハイブリッドみたいなね。何せその、ガソリンで動く。メインの、そのエネルギー源をガソリンとしてる車に乗りゃいいんじゃねえのっていう結論に結局なるわけですよね。結局そのテスラに乗ってた人もですね、そういった充電スポットがないとかね、そういうところで充電ができないっていう可能性があるから、そういった発電機をね、ガソリンの発電機を積んでっていうことをやったんだと思うんですよね。そう考えると、そこまでしてそれ EV に乗らなきゃいけないのかっていう疑問が出てくるわけですよね。なんかなんていうかな、 EV のメリットが最大限生かしきれてないっていうかね、それこそまさに本末転倒だなと思ってね、これは EV はダメだなとね、思いますよね、ああいうの見たらね。確かにはその
海外でもね、その EV の流れっていうのは徐々に盛り下がってきていますけどね、まあ、中国の EV なんかも今だいぶ盛り下がってきてるみたいですけどね。なのでまあやっぱタイミング的にはまだ早いってことなんでしょうね。確かに発電機積んどきゃ充電はできますけどね、うん、まあ、あれはあれでありかなと思いましたけど、発電機って結構重たいですからね、あれね、まあ、工業用の発電機とか使ったことある方ねいれば分かるかもしれないですけど、意外とね、その発電機で何だろう、溶接したりとかね、溶接機つないで溶接したりとかってことも普通に 200V ついてるんでできるんですけど、まあその 200V 使って充電ってことだと思うんですけどね、結構ちっちゃいですけどね、ちっちゃいはちっちゃいですけど、やっぱ発電機なんで重たいですからね、だから常時そんなクソ重たいものを積んでおくのかと。それはそれでだって電費的な走行距離に対する、まあ、必要電力が、まあ、その分増えるってことなんで、重量増ですからね。でただでさえ EV って重たい車なのにっていうね、あもう本末転倒だなと思ってね、ちょっと最初見た時笑っちゃいましたけどね。まあ、でも確かに理屈にはかなってるんですけどね、リスクアセスメント的にはね。っていうまあ動画を見たっていうお話なんですよね。なので、まあ、やっぱり EV はまだまだ早いですね。やっぱハイブリッドが今のところ最適解でしょうね、多分ね。